関東タンポポは、菊花タンポポ族に属する多年層である。別名、東タンポポとも呼ばれる。日本の本州の関東地方、中部地方東部に多く分布し、野原や道端に生える。和名は、生育地が関東地方に多いことに由来し、タンポポの語源については、諸説あるが、一説には、果実の綿毛から、タンポポという説からと推測されている。花言葉は、 明るい笑顔が好きである。高さは20から30センチメートル前後、葉は、根性で、ロゼット状に広がった頭皮心状線形で、背後は右上に裂けている。花器は、早春から初夏にかけて、ロゼットの中心から伸びた花形の先に、一個の黄色い花をつける。花形は3.5から4センチメートルほど。多くの在来タンポポと同じく、花の付け根にある。 緑色の双方の外辺が反り返らずに垂れ下がらないのが見分けを行う上で大きな特徴である。外双方辺は内双方辺の半分程度の長さで先に角上突起があるのが特徴である。近縁の品のタンポポとは外双方辺が内双方辺の半分より長く幅が広く角上突起が認められない点で区別される。近年では都市部で個体数を減らしている。 在来の日本タンポポの特徴として、西洋タンポポと違い、自分の花粉を自分の飯辺につけても種はできず、他の株から蜂や蝶が花粉を運ぶ必要性があり、従って群生していないと種ができない。また一つの花からできる種の数も西洋タンポポと比べて少なく、一年中発ができる西洋タンポポと違って、その種は秋まで発がしない。ただし、 都会において、急激に数を減らした原因は、人間が開発したことによって、発芽に時間がかかる在来の日本タンポポより先に、西洋タンポポが広がる下地を生み出したことが原因とされる。若葉や根は民間薬や山菜として食されることがある。西洋タンポポは、双方の外辺が反り返って垂れ下がる。ありがとうございます。